ご案内申し上げます。大変長らくのご乗船お疲れ様でございました。本線の前方には皆様方お待ちかねの神戸三宮フェリーターミナルが見えてまいりました。どちら様も船内に落とし物、お忘れ物などなさいませぬよう、今一度お身の回り品をお確かめの上、下船の支度をお願い申し上げます。
両デッキは車止めを取り外す作業を行います。この作業にしばらくお時間がかかる見込みでございます。お急ぎのお客様には大変恐れ入りますが、放送にてご案内いたしますまで今しばらくお待ちくださいませ。